これは、先ほどもちょっと説明させていただいたんですが、今日という日を皆さんがのんびりこう時間をとって振り返る時間だったりだとか、こうちょっとね、なんかこう食事の後にこうのんびり何かをこう思い返す時間だったりとか、そういう今日っていう日はこの時間もそうですが、今日は今日しかないみたいな、また明日の今日はまた違う明日が来てっていう風に、その一日一日を大事にしていこうじゃないんですけど、そんなのをちょっと思いながら、作らせていただきました。私たちちょっとオリジナルを中心に活動をしておりまして、普段はちょっとこういう感じでオリジナル曲を多めにやってるんですけれども、次もちょっと一曲オリジナルの曲をいこうかなと思います。次はスイーティーっていう曲を、いこうかなと思うんですけれども、これは、今日キーボードをこれから弾いてくださる、はるさんが、作った曲でして、実ははるさんピアノを弾いているんですが、実は本業は作曲ということで、普段はハズルコの曲も全部ハルさんが作ってくれています。最近はそんなハルさんに触発されて、私もね、なんかキザなことに曲を作り始めましてキザとは言わないかなんて見習って曲を作り始めたんですが、今日はハルさんの曲をちょっと多めにやらせていただきたいと思います。スイーティーひだまりという曲なんですけど、ちょっとこうのんびりしたい時に聴く曲です。よかったらぜひ休憩しながら聴いてみてください。